はい、どうも、こちらです。今回は、決勝戦雨の支流の攻略パート2ということで、ゾロッパーやっていきたいと思います。さっきね、ギア4スーパー、これかなって言ったと思うんですけど、まあ、これはこれで、シューラータイヤもできたし、だいぶ早いんじゃないかな。だって、これ14ターンでしょ、一番重いのが。3時のスキルレベルもよるんだけど、ただまあ、もしくは早いんで、これはこれでおすすめですね。ただまあ、こっちは、早いかは微妙かな。ターン数的には重いんだけど、でも早いは早い。で、あとまあ、楽。はい、ということで、これでいきたいと思います。解放はこんな感じです。まあ、ゾロパーに関してはね、襲来キャベツがいる限りは、今後多分結構対応する、ね、一番手というか、まあ、だいぶね、楽なパーティーになってくるんじゃないですかね。まあ、襲来変わるとね、今度また、輝いてくるキャラ変わってくると思うんだけど、今やっぱね、即なんで、襲来がね。まあ、だからゾロパーとか黒ひげパーが一番いい感じになってくるんじゃないかな。はい、はい、これ OK。 ゾロパちょっとね、ターン数重いのがね、気になるよね。ちょっと重い。あとね、編成難易度がバカもうバカでしょ、編成難易度。これだってこれキャベンディッシュだったらもっと高いからね。これドフラミンゴだからまだいいものの、キャベンディッシュだったらもうバカだよ。あとドフラミンゴ買いきますね。それも楽しみだね。だってこのパーティーとかドフラミンゴ技である必要ないじゃん。地の方がいいじゃん。どっちかっていうと。まあだからいいよね。まあ襲来が即なんで、まあ技いったら増えてもまあいいはいいんだけど。うん。地でも別に全然問題ないよね。多分ステータスも変わんないよね。必殺技が変わんないって言ってたんで、多分ステータスも変わんないんじゃないかな。どうかな。ステ変わるんだったらね、ちょっとまた話変わってくると思うんだけど、多分変わらないとは思います。多分このパーティーだとミスター2が一番嫌なのかな。まあ嫌とかないんだけどね、正直ね。どのパターンでもね、対応してるんで、まあ嫌はないんですけど。あ、やべ、倒しちゃった。倒しちゃった。で、あとね、これ、ウソップをアトモスパターンでもやったんですけど、アトモスはアトモスで OK です。アトモスはアトモスで OK なので、まあどっちでもいいかな。アトモスの方が、まあもちろん、早いよね。ただまあ、アトモスのね、スキルレベルが俺めちゃくちゃ低いんで、ちょっとね、それだと、微妙かなと思ったんで、まあ、今回、ウソップにしてますけど。あ、てかこれ一回食らっちゃうじゃーん。あんなにスロットよかったのに。あんなにスロットよかったのに。はい、OK。はい、で、ここで突破します。突破に関しては楽です、結構。スロット何も揃ってなくてもいけます。はい、オーガーですね。はい、ウソップ使って遅延で、一応周りのやつをね、倒した方がいいかな。一応なるべくその1ターンのキャラ多いとね、これダメージ量かなり多いんで、ちょっとね、怖い部分あるんで、まあ、一応ダメージは食らわして1体でも倒していくのがいいかな。まあ、3体以上いるときはね、ちょっと怖いんで、さすがに一気にボーンってくるんで。はい、もう倒せないね。もう倒せないんでいいや。あ、ってか、あー、キザル使うの忘れてた。あの、キザルさっきのところ使ってください。じゃないと、あの、バージェスで、必殺技が、その2回しか使えないってなると、ここでゾロとドフラミンゴ打っちゃったら、それで終わっちゃうんですよ。だからさっきのところでキザル打ってください。忘れてた。まあ、キザル忘れてもね、正直ね、あの、ポラタンクとかあったりするんで、いけられます。まあ、この場合はちょっと周りザコ倒さなきゃいけないんで、まあ、周りザコ倒せばね、結局いけられるんで、まあ、どっちもいいんですけど。はい。っていう感じなので、ご注意ください。まあ、今回は OK ですね。はい、キザル使って、はい、ゾロ使って、ドフラミンゴ。で、順番に関しては結構適当です。適当にやってます、俺は。ちょっともったいなかったかな。うん、まあ全然平気です。これがね、すごいところ、ゾロの。
もう全然関係ないそんなってなっちゃうのがすごいですね。ダメージ量関係なくいけちゃうんで、そこがねいいところですね。でここもゾロも使っちゃいます。なんでゾロも使うかというと、ここねゾロ3倍3倍になんないんだよ、もうこのターンしか。だからここで使っちゃった方が得かな。あとスロットは絶対1個は残るはずなの でこのまま使わなくていいんだけど、まあスロット変換あまり意味なかったねまあゴーンなのでフリースロットばっか出る感じになっちゃってるんで、まあしょうがないんだけどね。はい、でここで仮に倒せなかったとしても残るしポラタンクもあるし、だいぶ余裕です。もうゾロすごいまあ今回ゾロ最適正じゃないですかね。ちょっとギアボスだとやっぱ3時規制なのでちょっと無理やり感あるし、という意味では多分ゾロゾロが一番いいんじゃないでしょうか。まあ死竜が斬撃なんで斬撃強化として、まあゾロパーでいけるっていうのはだいぶなんかこう合点がいくというかいい感じですかね。はい、そして死竜の評価していきたいと思います。まず戦員以降から、攻撃可能キャラ全員で攻撃し、自分の攻撃が最後の時自分の基礎攻撃力がプラス役。まあ攻撃力がまあまあ高いんで、まあ僕、まあこのプラス役もいいんじゃないですかね。はい。で、あと、船長効果は、これなんだっけ、ちょっと変わるよね、進化したらね。俺進化させてないっけ、まだ。はい、シリュー進化させまーす。まだ進化させてなかった。で、シリューどこ行ったかな。船長効果は斬撃タイプキャラの攻撃2倍、パーフェクト3連続で、あ、そうだったね。そう、3.5 倍だっけ。あ、違うわ。2.5 倍の 1.5 倍 ?2 倍の 1.5 倍か。3倍か。そしたら。3倍になりますね。タイプ的には、ローと似たようなタイプになるのかな、斬撃だから。ただ、船長としては多分使わないかな。2倍から3倍になるだけだからね。まあ、使わないかなって思います。まあ、これ使うんだったら正直、ハイルディの方が優秀じゃねって思う感じですかね。はい、必殺技。残り HP が必殺発動者の攻撃かける75倍の値以下の敵すべてを撃破。毒状態回復、3ターン受けるダメージを半減する。まあ、生嘘で評価はしたと思うんですけど、だいぶ強いですね。で、スキルマが確かに15ターンかな。ビロアバイクのスモーカーと一緒です。ただ、ビロアバイクのスモーカーよりもステムもいいし、で、さらには、他の効果もついてるんですね。毒回復とか、75倍の攻撃力の値以下のやつを無条件撃破とかね、ついてるんで、まあ、性能はどう考えてもシルの方がいいよね。同じ15ターンだし、3ターン半減だし。で、75倍の値以下だと、体力、攻撃が確か1500なので、1500×75。いくつですか ?100 万ちょっとぐらい、120万とかぐらい ?120 万、12万か、12万ぐらい。だからまあ、バターメつけても15とか、一手15とか、まあ大体ね。だとすると、まあ、雑魚だったら、もう無条件飛ばせるかなっていう。で、あとは、やっぱ、これ多分、何もこれ書いてないんで、バリアとか書いてない。多分バリアも無視して倒せるんだよね。多分ね。多分。ちょっとこれは分かんない。検証してみないと。バリアとか無視で倒せるんだったらだいぶ強いかなと思います。まあ、綿飴は正直、つけてもつけなくてもどっちもいいかな。で、毒回復っていうのが、まあ、なかなかいいんじゃないかな。まあ、もうちょっとね、これがなしでスキルマが速くなるとかだったらそっちの方が良かったんだけど、まあ、すべての毒状態回復なので、まあ、猛毒だろうが何だろうが回復っていう感じかな。なかなか結構面白いキャラだと思います。やっぱ、残破だと、結局、そのコンボスブロックみたいなのに弱いわけじゃん。それを種類で飛ばせるってなると、まあ、今までの残破の革命っていうかね。で、周り飛ばして、ボス一体になって、まあ、ボスもヒットバリあったとしても、キザルでね、だいぶヒット数減らせるんで、これ面白いよね。例えば、キザルだって周り雑魚いっぱいいる中で、ヒットバリアもたくさんある中で、使っちゃっても、分散されちゃうのであまり意味ないんだよね。ただこいつで周りと全部飛ばしといて、キザルでボス一点集中でコンボ数減らせるとしたらだいぶでかいよねっていう考え方をすれば、残破使ってる方はシルを育てるべきだと俺は思います。まあ、あと半減キャラってあまりいないしね、斬撃ね。軽減キャラあまりいないんで、まあ、こいつなかなか優秀じゃないかなと思う。だから残破使う人限定的んじゃないかな。野心で使う、これ。まあ野心でも使えそうか。でも半減でかいし、毒回復もなかなかいないもんね、野心もね。まあ野心と斬撃使ってる方は育てるべきかな。でも、クルヒデパでも使えそうだよね。もう結局なんかどのパーティーでも使えそう。斬撃野心だけじゃなくて、クルヒデパとか、なんか自由編成パとかでもいけそうな気はしますね。まあ結構育てることに関してはおすすめします。評価点で言ったら、8とかかな。8とか、
まあ汎用性で言ったらそんな高くないんで8かな。ただ性能とか面白さで言ったら9とかつけてもいいかもね。面白いもんだって性能を見たら。ただ汎用性っていう評価だと 8.0 とか。うん、まあゲームイズさんいくつつけてるかわかんないけど、ゲームイズさんはなんかまた汎用性で評価を決めてるわけではないと思うので、また俺の評価と変わることは当たり前なんだけどね。俺は汎用性としてつけてるので。汎用性で言ったら 8.0 とか。もうちょっと低くてもおかしくないかな。汎用性で言ったらね。そんなにめちゃくちゃいつも使うようなキャラではないと思うので、まあもうちょっと低くてもいいかなと思うんだけど、まあ性能がいいんでね。まああと捨てもいいらしいし、スロットも5個なんでね。まあその辺がやっぱでかいよね。はい、ということで、こんな感じでシリューの攻略と評価でございました。この動画良かったらグッド評価お願いします。チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録お願いします。ということで、決勝戦シリューの攻略と評価でございました。お願いします。